り。すまん。強くなったな、バジリオ。昔はフィデリオの陰に隠れてばかりだったってのに。バジリオ、僕、本当はな、同胞と笑って暮らしたかっただけなんだ。こんな僕を慕ってくれるあいつらと、あの汚い街を抜け出せたら、ただそれだけが願いだったんだ。どうして、どうしてあいつらを死ななきゃいけなかったんだ。バリパス、夢を抱くことすら許されないのか。そんなこと、夢の中でならあいつらと会えたんだ。うまいもん食ってバカやって腹抱えて笑ってさ、でもやがては目が覚めちまって、一人になるくらいなら一緒に死にたかった。バジリオが生きててくれて本当に嬉しかったんだよ。俺もミンカが生きてて嬉しかった。たく、情けないな。今フィデリオのやつに会ったら殴られそうだ。不甲斐ない面見せるんじゃねえってさ。兄貴なら絶対やるな。ビンカ、再会するんだ。少し遅すぎちまったな。誰かのせいにしないとやっていけなかった。ただの笑い話になったんかな。リンカはすげえよ。俺たちの誇りだ。だって一人でこんなに戦い抜いたんだぞ。なあ、だからあとは俺たちに任せてくれねえか。
凛花も救われた。きっとそうだよな。死だけが救済なんて間違ってる。そんな国絶対俺が変えてやる。俺もっと強くなる。いつか兄貴だって越してみせる。見てろよ、凛花。約束だ。ありがとう。よし。例の殺しの話、とんと聞かなくなったね。捕まったんかい、犯人。さぞ恐ろしい化け物だったんだろうな。ちげえ、凛花は。悪い、行くか。凛花、お前は化け物なんかじゃない。再会した時迷わず俺に薬草を譲ってくれたよな。自分の方が何倍も痛くて苦しかっただろうに。いいやつだった。そうだ、俺たちは知ってる。ただちょっと不安に押しつぶされちまっただけだ。兄貴もそうだった。俺実はさ、凛花を救うことができれば兄貴の死を乗り越えられると思ってた。凛花の心配性で仲間思いのところ、兄貴にすごく似てた気がするんだ。勝手に決めて突っ走っちまったところだな。ガキの時からずっと兄貴に手を引かれてきたけども、自分で道を切り開くのってすげえ怖いな。守るものがあるって思えばなおさらだ。けど今はそれ以上に開けた先の未来が待ち遠しい。兄貴もエラさんもこんな気持ちだったのかな。なあ聞いてくれ。俺は託された以上の世界を作りたい。皆がずっと笑っていられる世界、そんな未来を作るのが俺の新しい夢だ。亡くなった友に自分も誓おう。届いてっかな、凛花。兄貴、そしてレラ様に、こいつを必ず王にして共に国を支える。それが俺にできる最初の一歩だ。一度は未来を諦めかけた俺が、今度は理想の未来を作れるかもしれねえ。そのためならこのマグナス兄弟、命を捧げてでもお前を勝たせるつもりだ。情熱を抱く闘志バジリオ、強戦士の美徳をなお強く抱き続けるも、彼と共にもたらされた新たな力であなた自身の宿命を必ず果たすのです。繋いでみせるさ、あいつらの希望を。てことで今夜はとことん踊り明かすか。ん？どうした？凛花の葬儀だぞ。葬儀の時は歌って踊ってパーッとやるもんだろう。しない？もしかしてこれってパリパスだけか。まあいいじゃねえか、凛花への花向けだ。他の奴らも誘って賑やかにやろうぜ。じゃあごちそうたくさん用意しねえとな。今日は俺と兄貴の好物尽くしだ。兄貴の時に騒げなかった分まで飲んで食って踊り明かそうぜ。